一生この部屋から出られない。あなたはそんな状況に絶望せずにいられますか。2005年アメリカコネティカット州ウォーターバリー、バーナード小学校校長トム・パノーネは男子トイレでのある光景に目を疑います。目の前には小便器に顔をうずめ必死に水を飲む少年の姿が。校長が声をかけると少年は顔を上げ、ただ一言こう言いました。喉が渇いてるんです。彼がトイレの水を飲む姿を目撃されるのは一度や二度ではありませんでした。さらに少年はゴミ箱の中の食べ物を漁って食べていたとも。食事を与えられていないと判断した学校はすぐさま児童保護局へ通報。しかし家族はこれを学校の嫌がらせだと捉え、少年を退学させてしまうのです。以降少年は人前に姿を見せなくなりました。そして20年後再び姿を見せた時、彼は極度の飢えに苦しみ、便器の水さえも飲んでいた少年。少年が強いられた20年の虐待の全貌とは。一見して普通に見えていた一家の中で、なぜ彼だけ一家の一員になれなかったのか。おそすけちゃんです。みやみやみこです。やみこさんね、ちょっと僕この間ね、アウシュビッツ強制収容所に行ったんですよ。あら、ポーランドにあるという。そうなんです。ポーランドのクラクフっていうね、都市があるんですけど、そこからちょっとね、電車みたいなので行けたりとか、車とかね、バスとかで行けるんですけど、アウシュビッツね、収容所ってね、いくつあるか知ってます？いくつあるか、はい、知らない。何？場所がってこと？それとも建物がってこと？場所が。場所が 3 つ。知ってるじゃん。いや、知らなかったわよ。第1と第2にね、今回行きまして、第1収容所とね、第2収容所でまたこう、いろいろね、役割が違うんですけど、基本的にはどっちに入っても結構絶望的ではあるんですけど、特にね、第1収容所はですね、もうそこの中に髪の毛とか靴とかね、残ってて、髪の毛もアウシュビッツ着いた時に、当時資源が不足してたんで、収容者の髪の毛切って、それで軍服にしてたみたいで。何？髪の毛で服を作る？そんなことできるんだ。で、収容所に2トンぐらい余ってるんですよ、今も。あとはそのガス室とかね。ガス室。第2にはもう残ってないんですよ。証拠隠滅のためにナチスがぶち壊しちゃうんで。第1まだ残ってて、ガス室も壁にね、線があるんです、縦の線。なんだと思います？ひっかき傷？そうなんですよ。死ぬ間際に苦しくて、っていうやつとか。いや、もう人間の手の爪でひっかき傷できるって。まあ爪もさ、そんな整えられるような環境でもなかったでしょうしさ。相当力強いひっかきじゃないとレンガでしょ？まあそうっすね。やばいわね。まあなので、ちょっとね、そういう生々しいね、ことがね、あったんで、まあこれはこれでね、なんか動画作ろうかなと思ってるんで、ちょっと最新のアウシュビッツのね、情報っていうのはまた皆さんにね、お届けできればなと思いますのでね、よろしくお願いします。まあ、今回はですね、アメリカで起きた凄惨な監禁事件をご紹介します。これ被害者は長く食事を与えられておらず、生き残るために便器の水さえ飲むというね、壮絶な日々を送っていたんです。もうそれ最終手段っていう感じがするわよね、生き延びるための。監禁っていうとそれは誘拐された結果ってことなの？まあこれ誘拐じゃなくて、家族による監禁だったんですよ。それがね、またこの事件の闇深さを物語っているんです。事件はその家がね、火災に見舞われたことから明らかになるんです。燃え盛る家から救い出された被害者はですね、一目で異様だとわかるね、姿をしていたんです。炎の中から。2025年2月17日、アメリカコネティカット州ウォーターバリー、夜8時42分頃、火災の通報を受け、ブレイクストリートの住宅へ警察や消防が駆けつけました。Over here, go down the road. Come on, come down, come down. Who else is in the house? Who else is in here? My stepson is in here. How I'm many trying to other help people? them out. Listen, That's it. I have 2 cats. Everybody's out? Yes. But your stepson's still inside? Yeah, he's right here. Okay, yes. come out, come down the road. Come on, come on. Oh my It's not safe to save you. Come on. All right, here he is. All right, my dog is shaking. I know. That's true, 87.23. 消防隊は女性に避難を促すと同時に家の中で倒れていた13、4歳くらいの子供を運び出しました。そう、その場にいた多くの人は彼が子供だと思っていたのです。しかし実際のところ彼は体重が31キロしかない31歳の男性でした。身長175センチにしてあまりにも痩せすぎていた彼は到底普通の生活を送っているようには見えなかったのです。病院へ搬送されたその男性は栄養失調の中でも皮下脂肪がほぼ消失し、筋肉まで失われ始めている消耗症と呼ばれる段階にあると診断されます。こめかみや胸が不自然にへこんでおり、また膝の関節は固まり、足をまっすぐ伸ばすこともままならない状態。ここまで飢餓が進行してしまっていると医師も容易には手を出せません。長期間の飢餓状態にあった患者
者に急に栄養を与えると体内のミネラルバランスが崩れ心不全などのリスクがあるためです。一体なぜ男性はそこまで衰弱してしまっていたのか、彼はこう語ります。僕はママ母によって閉じ込められていたんです。20年屋根裏部屋に。彼の言うママ母とは間違いなく火災の発生時家の前で助けを求めていた女性のことでした。まだ中に息子が取り残されていると必死に訴えていたその女性、そもそもの発端は彼女がその息子を家族とみなさなかったことにあるのです。時は遡り2005年頃、地元小学校の校長トム・パノーネは男子トイレで異様な光景を目にしました。おい、何してるんだ。戸惑いを隠しきれず目の前の少年にそう問いかけるトム。少年は小便器に顔をうずめ、そこから流れる水を飲んでいたのです。喉が渇いてるんです。うつろな目でただ一言そう言ったその少年は小学4年生のショーン。彼は同年代の子供と比べ明らかに痩せすぎており、顔や服も汚れていました。ショーンは常に空腹を訴えており、同級生から食べ物を盗んだり生ゴミを漁って食べることすらあったといいます。原因はママ母キンバリー・サリバンからの虐待。ママ母キンバリーはショーンが2歳の頃、彼の実の父親と再婚しました。そしてキンバリーはショーンが3歳の頃からまともに食事を与えていなかったのです。いやもう3歳からまともな食事とってないって普通だったらかわいそうで見てらんないわよ、親としては。なんでそのまま放置できるわけ？いきなりね、血の繋がらない子供の面倒を見ることになって、なんでこんなことしなきゃなんないんだっていうなった可能性がね、あると言われてるんです。ただ再婚する時点で、その点覚悟はしておくべきだなという、当たり前ですけど思いますよね。まだ3歳と幼い頃から空腹のあまり夜中に親の目を盗んで食べ物を探していたというショーン。ママ母のキンバリーは彼が食べ物を探し回っていることを知ると、夜は部屋に鍵をかけて閉じ込めてしまいます。その虐待は10代になるまで続き、挙句は学校でトイレの水を飲むような異様な光景が目撃されたのです。ショーンの問題が浮き彫りになってから、学校は児童保護局へ20回以上も通報していました。そのため児童保護局は彼の自宅への家庭訪問を6回も実施。ところが児童保護局の職員がやってくると、ショーンは決まってこう言うのです。虐待などされていません。彼はママ母のキンバリーに脅されてそう言っただけなのですが、家の中もきれいに掃除されていて虐待の証拠は乏しく、保護局の職員も対応できずにいました。そして2005年4月、ママ母のキンバリーは学校からの度重なる通報に対し嫌がらせだと断じて逆に通報。今後はホームスクーリングにすると言ってショーンを退学させてしまいます。こうしてショーンは学校や児童保護局との接触を完全に断たれてしまうことに。ちなみにショーンにはママ母と父の再婚後に生まれた妹が2人いました。彼女たちはショーンと同じ家に暮らしていましたが、学校へ通ったり家に友達を呼んだり、彼とは全く異なる普通の生活を送っていたといいます。ママ母キンバリーはショーンだけが実の子ではないために彼を受け入れられなかったのかもしれません。もう再婚した時にさ、相手の連れ子と自分の子供と対等に接するって自然とね出てくる態度で難しいってことは分かるわよ。そりゃね、なんか意図的に調整するとか難しいって分かるんだけどさ、食事与えないみたいなのやりすぎでしょ、明らかに。キンバリーのはさすがに行き過ぎてますけど、実の子と差をつけちゃうっていうのはね、本当によく聞きますよね。問題は愛情よりもしつけの意識がね、先行してしまうことにあるんです。というわけで本日のメトラキーワード、シンデレラ効果について。シンデレラ効果とは、ママ母や継父の元で育つ子供は実の親の元で育つ子供よりも虐待やネグレクトにさらされやすいという研究上の考え方。名前の由来はママ母に冷遇される童話シンデレラから来ています。再婚家庭では出産やそれまでの育児を経験せず、ある日突然親の立場になることがあります。そうした場合、まだ感情の面では実の親子のような時間の積み重ねが足りません。その状態で子供に手がかかったりすると、自分の子ではない、なぜ自分が面倒を見なければならないのかという距離感が生まれることがあるのです。ただしこれは決してママ母は子供を愛せない、再婚家庭は危ないという意味ではありません。実際再婚家庭でも子供との絆を築けている家庭はたくさんあります。問題は血縁関係の有無ではなく、親としての愛着が十分に育たないまましつけや言いなりにすることが先行してしまうことにあるのです。ショーンが最後に外へ出たのは14歳か15歳の頃、父親と一緒にゴミ出しに行った時以降、彼はその家から一歩も出なくなりました。しかし一家を不審に思う近隣住民はほとんどいなかったのです。ママ母のキンバリーは動物好きで知られ、近所の人とも動物の話をすることがよくあったといいます。その他彼女は娘たちの話をするなど友好的に振る舞っていましたが、ショーンの話は絶対にしませんでした。そうしているうちに近隣住民にとってショーンはもはや存在しない子供となっていたのです。こうしてショーンの監禁生活が始まったんです。
その日々は食事を与えないだけじゃなくてね、人間の尊厳を奪うような日々だったんです。人間以下の生活。毎朝8時、ママ母キンバリーはショーンの部屋の扉を開けるとこう言います。掃除の時間だよ。ショーンは空腹で弱りきった重い体を起こすと、そこから2時間ほど家事に勤しみます。そして家事が一通り終わるとキンバリーはまた彼を部屋に閉じ込め、外から鍵をかけるのです。今日はお客さんが来るから絶対に音を立てるんじゃないよ。もはやこの家族の中でいないものとして扱われているショーン。来客時にママ母から音を立てるなど命じられることも珍しくありませんでした。ショーンの部屋は広さ4畳ほどで、実際は部屋とも呼べないような空間。屋根裏の収納スペースのため天井が傾斜しており、体感としてはより狭く感じられました。ショーンは1日のうち家事をする時間以外の22時間以上もその部屋で過ごしていたのです。ドアの外側にはスライド式の鍵に南京錠、チェーンロックと複数の鍵が設置されており、ママ母の許可がなければ絶対に出られない状況。しまいにはドアにベニヤ板まで打ち付けられていました。窓にしても外側の雨戸が固定され、外を見ることはできません。部屋には暖房も冷房もなく、夏は蒸し暑く、冬は極寒。ベッドすらないため、ショーンは新聞紙の上で寝ていたといいます。いや、こんなガッチガチに鍵何重もかけてさ、どこに労力割いてんのよ。ショーンもさ、大人になってるわけでしょ。だとしたらママ母の方もさ、なんか別居するとか他の方法を考えればよかったじゃないのよ。今更解放してね、虐待がバレるっていうのが怖かったのかもしれません。そしてこの地獄の日々の中でも、ショーンはなんとかね、自分を保とうとしていたんです。ショーンに与えられる食事は1日にサンドイッチ2つだけ。水も小さなボトルに2本程度しか与えられておらず、人生でずっとお腹が空いていたとショーンは語っています。そして部屋から出られなくなると問題となってくるのは排泄について。この点ショーンは自分にできる範囲で思考を巡らせ、排泄物がたまらないように工夫していました。ペットボトルに尿をため、自作したストローの管で窓のわずかな隙間から外へ流す。大便は新聞紙で包み、家事などで部屋の外へ出られるわずかな時間でキッチンのゴミ箱へ。そのようにしながらショーンはどうにか人としての最低限の尊厳を保とうとしていたのです。ただ狭いその部屋に閉じ込められた状態ではそれにも限界がありました。もう何年も入浴しておらず、散髪にすら行けないショーンの髪の毛はもつれて塊のような状態に。歯磨きができないため歯は腐り落ち、食事中に自分の歯を食べてしまうこともありました。当然同じ家で暮らしている父親や妹2人はそれらの惨状を知っていましたが、誰も彼を救い出すことはできませんでした。下手なことをしたら今度は自分の番。娘たちはそう感じ、母親に怯えていたのです。父親も含め家の中にはキンバリーに逆らえない空気があったのでしょう。ショーンは学校からはある時期を境に単にホームスクーリングになった子供と見られていました。また児童保護局にも虐待は認定されておらず、そうしたケースの記録は5年で抹消されてしまいます。これらの食い違いの積み重ねによってショーンは問題なしとして処理されてしまいました。このほかショーンが成人すれば児童保護の対象からも外れます。子供の頃に見えなくなった人間がそのまま大人になると行政上さらに見えにくくなる。この状況のままママ母による異常な支配は20年以上も続いていったのです。こんなのもうね、比べちゃいけないのかもしれないけど、それこそさっき言ったナチスの強制収容所のね、それと同じぐらいの仕打ちなんじゃないの、20年でしょ。本当によく耐え抜いたわよ、これは。本当に芯の強い男性だったんだと思います。ただショーンにももはや限界が迫っていました。そして限界を迎えた時、彼が起こした行動とは。最後の賭け。監禁生活が20年近く続いていた2024年1月、ショーンにとって転機となる出来事が起こります。年を取って車椅子生活になり、健康状態が芳しくなかった父が病死したのです。ショーンによれば、父親が生きていた頃は週末にテレビを見せてくれたり、父の庭仕事を手伝ったりなど、わずかながらに自由な時間もあったといいます。しかし父親が亡くなると、それらの時間も奪われ、ママ母キンバリーによる締め付けはより厳しくなっていきました。もう限界だ。父親というわずかな救いを失い、そばにいるのは自分を人間だとも思っていないママ母だけ。彼は20年間どれほどの飢えにも不潔にも耐えてきましたが、その先の生活は想像するだけでも恐ろしかったはずです。そして
2025年2月17日の夜、ママ母のキンバリーは2階から聞こえてくる何かが燃えているような音に気づき、慌てて階段を駆け上がった。ショーン、あんた何してるの？ラジオが故障して火が上がったんだ。早くここを開けて。ショーンのその言葉にママ母キンバリーは何重ものロックを外し、すぐにその扉を開けた。するとすでにその部屋は激しい炎に包まれていた。なんてこと。キンバリーは悲鳴を上げるとすぐにその場から逃げ出した。ショーンも後を追ってその部屋を出るが、煙を吸ってしまった彼は階段の下へ降りたところで倒れ込んでしまう。やがて到着した消防隊は燃え盛る炎の中、胎児のようにうずくまっているショーンを見つけ出した。君大丈夫か？ショーンを抱え彼を家の外へ運び出す消防隊。ショーンは隊員に向かい静かにこう言った。自由が欲しかったから火をつけたんです。監禁生活から抜け出すために自分で火つけたの？下手したら自分も焼け死んじゃうじゃないの。まあ一か八かのね賭けも厭わなくなるほど追い込まれてたんだと思います。ママ母からの締め付けが厳しくなり、限界を感じたショーンは普段は絶対に開けてくれない鍵を開けさせるため、自らその部屋に火を放ちました。使ったのは亡くなった父親のジャケットのポケットから見つけたライター。ショーンはプリンターの用紙に消毒液を浴びせ、それを燃やしたといいます。保護されたショーンは電子レンジの使い方さえ知らず、小学4年生だったあの頃から完全に時間が止まってしまっていました。その日々の中でもわずかに与えられていた本や辞書を使い、独学で読み書きを学んでいたショーン。彼の理路整然とした証言をもってママ母キンバリーの罪は全て明るみに。キンバリーはショーンを監禁していた事実が露呈するのを恐れ、火災発生時に消防隊に見られる前に顔を洗えと命じていたともされます。しかしそれも無駄なあがきだったのです。火災から約3週間後の2025年3月12日、キンバリーは誘拐、暴行、不法拘禁などの疑いで逮捕。現在も彼女は一貫して容疑を否認しています。キンバリーの言い分はこうでした。ショーンは家の中で自由に行動しており、食事も与えていた。ショーンには精神的な問題があり、食事を食べなかったのも入浴しなかったのも彼自身の判断だと。このほか教育や医療については実の父親が決めていたなど、彼女は複数の言い訳を並べています。ただドアの外側に何重にもロックがつけられていたこと、ショーンが説明がつかないほどの飢餓状態にあったことなどを思うと、言い逃れは難しく思えます。今後の裁判ではショーン本人の証言や現場写真、医療記録、物理的な拘束をどこまで立証できるかが争点となってくるでしょう。この事件で考えさせられるのは、血のつながらない息子に対する煩わしさが20年にも及ぶ監禁につながってしまった事態の重さ。決して再婚家庭だから危険という話ではありませんが、心理学にはシンデレラ効果という考え方があります。血のつながらない親子関係では愛着が自然に育つとは限りません。そこにストレスや孤立、支配が重なると、子供が守る対象ではなく負担として扱われてしまうことがある。同じ家に住むだけでは本当の家族にはなれないのかもしれません。血のつながらない親子が本当の家族になるために、あなたは何が必要だと思いますか？